それでは前に進んだ5人は幸運ロールをどうぞ。はい。それでは成功した3人から始めます。成功した意識。ででオビカは目の前に何かが現れると感じた。工藤新一は感じなかった。ドリームジャーニーは目の前にいるものに攻撃を食らいました。 1D3 のダメージロール描写します。目の前にいるのは女性でした。 GM その女性の APP は18です。結婚問い。私と結婚するの？名前は？ニャルコよ。GM 俺はダイナマイト全部投げても逃げるぜ。バッタなんで逃げるんですか？だってこいつ、ニャルラとポテプだろ。新一さんの言葉とともに女性の姿が変わります。やっぱり探索者は鋭いね。成功で 1D3 失敗で 1D10 の産地チェック。 1D3 お願いします。あぶねえ。産地チェックは終わったかな。知らない子もいるけど私はニャルラとポテプ、神様の一人だよ。いやあ君たちをここ幻想郷に連れてね。ちょっと手伝ってほしいの。何を手伝えばよいんだぞい。簡単に言えばミーゴ退治だよ。なんだミーゴか爆破で簡単だな。成功するよう祈っとけ。つまりミーゴ退治のためにわざわざ連れてきたと。そそ、後ろに行った子たちも私が話すから。それじゃあ頑張ってね。ミーゴがどこにいるか聞いてない。そんなのここから後ろに行った先にある森にいるよ。今度こそ頑張ってね。そしてニャル様は後ろの方に行ったマダラたちを追いかけていきました。後ろに行ったマダラ、エスカルゴン、ボルトは幸運ロールどうぞ。それでは目の前にニャルラとポテプが現れます。成功で 1D3 失敗で 1D10 の産地チェック。それではマダラアイディアロールをどうぞ。よし。内容は前に言った意識たちと同じミーゴ退治です。意識さんと合流しました。するとニャル様は、よし君たちミーゴ退治にレッツゴー。ミーゴの住む森へ着きました。するとニャル様は、ここからは探索者たちに任せるよ。ミーゴ討伐できたのなら元の世界へ帰そうと言い返りました。進むぞ。進むとそこに2匹のミーゴが現れました。戦闘開始です。順番はドリームジャーニー、ミーゴ1、ミーゴ2、エスカルゴン、オビト、イシキ、マダラ、シンイチ、デデデ、ボルトの順番でいきます。 GM ミーゴ1にキックをします。ダイスをどうぞ。ミーゴ1の回避ロールです。それでは 1D6 をお願いします。ミーゴ1のターンです。エスカルゴンに攻撃します。あ、それじゃあ 1D9 です。ターンの攻撃は自滅しました。自滅かよ。ミーゴ2のターンです。ミーゴ2は意識に向かって攻撃します。回避ロールだ。エスカルゴンのターンです。何しますか？拳を振るんでゲス。ダイスをどうぞ。ショックかよ。オビトのターンです。クスル。ダイスどうぞ。え、なんかのいたずらか？次に意識さんのターンです。 GM 俺は持ち物の中にある120無戦車砲を使います。おいおい隠してたあれって戦車砲かよ。どこからそんなの出したんでゲスか。それじゃあコーロールどうぞ。ダメージどんなにいた？ちょっと確認してきます。15D14 無駄し、ファンブルだから 30D20 触れ。数字の暴力だろ。まさかのここでリタイアかよ。次マダラのターンだがどうする？とりあえず拳を振る。ファンブルギリギリですね。次新一さんのターン。ダイナマイト全部投げる。投擲と幸運ロールどうぞ。ああ、幸運ロールはやらなくても良いです。ダイナマイトがミーゴや隠れていたミーゴまでもがこったみじんに消し済みになりました。ミーゴ討伐終了です。芸術は爆破ぞい。そしてニャル様の力を使いあなたたちは元の世界へと戻りました。たった数時間の体験でした。そして亡くなった人は行方不明として処理されることでしょう。シナリオが終わりました。お疲れ様です。てか一つ質問。こっちも質問です。月耳必要だったんですか？あのミーゴ2体が倒されて音が聞こえる月耳不死な感じでした。てかみんなはドルディを盾に使わなかったじゃん。あんな可愛いはドルディを盾にしてしまったら視聴者様に倒されますよ。それじゃあお疲れ様。おつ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